ね、SG、ね、いいんですけどね、僕は昔正直 SG 苦手だったんですよ、形が苦手だったんですけど、でもこれ、まあ、扱っていくに従ってその販売していったりとかで触る機会が増えて、これ実は最適解なんじゃないかなって思うところはありました。だってあれって当時売れてるんですよ。61年発売された当時めちゃくちゃ売れてるらしいんですよ。レスポールより売れてるんですよ。で、なんで売れてるかって、ギブソンなのにフェンダーみたいな感じだったから当時すごいフェンダーって売れてたらしいんですよ。でレスポール売れなかったから、まあ、数も少ないし、今も現存してる数が少ないし、まあそれがある意味希少価値として評価されてるみたいなんですけども、だからまあ60年で生産完了になっちゃうんですよね、レスポールって当時人気なかったから。じゃあどうするかってなって、じゃあ当時売れていたストラトをギブソンに落とし込んじゃいっていうのが SG なわけですよ。だからストラトみたいにエルボーカット、まあゼベルドって呼んでますけど、あエルボー肘が当たっても痛くないっていうのがあるし、まあ、当時アームサイドウェイですけどアームもつけていたし、ストラトみたいに軽いし、レスポールみたいに、ね、アーチトップじゃないからコストも多少抑えられる。つまりギブソン解釈のストラトなわけですよね、言ってしまうと。でも音はレスポールっていうか、まあ、ハンバッカーがするわけですよ、はい、だからギブソンの音が、フェンダーみたいな機構である意味手に入るみたいなところがやっぱりポイントなんですよね。だね、そういうことを知っていくと SG って、まあ、弾きやすいし音もいいし、レスポールほど音が強すぎないからバンドで弾いてもうるさくないし、結構最適解なんじゃないかなって思いますね。